はい、お疲れ様です。ワイズファクトリーのアンドロイドの動画にお付き合いいただいております。今日はね、ターさんがまた新しいネタ引っ提げてやってきてくれましたんでね、ちょっとターさん動画、見ていきたいと思います。今日は2サイクル、4サイクル、ね、バイクのエンジンのお話。はい、ターさんよろしくお願いします。どうもこんばんは。じゃあね、電気消させてもらいます。はい、今日はね、ツーストバイクの話でございます。ちょっとね、長くなってしまったんで、前編後編、に分かれております。最近ね、僕の周りでも、ツーストバイクって乗ったことないんですけど、どんな感じなんですかとかね、試しに一回乗ってみたいななんてね、うん、そんな声をよく聞くんですよね。うん、まあ、また牛の種の話から聞こえなくなっちゃうんですけど、最近牛の種のために道具を作ってるみたいな、そんなこともあったりしますけども、新現地か、新現地。今日はね、ツーストバイクのお話ということで、前編の方はね、ちょっとメカのお話が、主体になっていくと思います。もう今日ね、一日で、ツーストバイクの仕組み、ホーストバイクの仕組みもね、ついでに行っちゃいますんで、ざくっと覚えていっていただきたいなということで、よろしくお願いいたします。はい、お願いします。はい、昔のことじゃった。取得が難しかった大型免許、値段の高い大型バイク、中型免許までの平民は大型の庄屋様を大層羨んでいたそうな平民だったんですよね。まあこれね、昔は大型免許非常に、取るのが難しかった。その当時はね、うん、大型免許も非常に、高くて、お金持ちぐらいしかね乗れなかったんで、若い人は当然乗れないで、非常にね大型免許を持ってる人、大型バイクに乗ってる人をね、若い人たちはね羨ましそうに眺めてたっていう時代がね結構長くありました。はい、そんな時代に登場したのが2サイクルエンジンを搭載した中型ツーストスポーツバイク、ですよね。軽量さを生かした加速は大型バイクを圧倒ということで、当時の若者たちはですね、そんなツーストバイクをねもう非常に、拍手喝采で迎えたっていうようなね、経緯がありますよね。そんなツーストバイクを、当時の若者たちはこのように呼びました。7半キラーなんつってね、はい、古い言葉ではございますけども、そんな呼び方もありました。そこから時代は一気にバブル期に突入ということで、サーキットでなければ走らせるのがもうね危険なほどの新型恐竜たちが続々と世に放たれたのでございますっていうね、恐ろしい時代ですよ。はい、21世紀を迎え地球環境問題が深刻化、排気ガスのない世界を目指してツーストバイクの生産が終了となりまして、現代バイクはもうね今新車で売っているものは全てホーストということで、ジュラシックパーク閉園ということですね。いやもう別に閉園ってわけでも、はい、セピア色の思い出と化したかに思われたツーストバイクですが、昨今ですね巷で話題となっているものでございます。はい、そうですね。もうね、うん、若い人から昔乗っていたベテランまでツーストに乗りたいっすーってね、そんな声がね結構聞こえてきますよっていうことですよね。はい、そんな世論を反映して、かつての人気ツーストバイクの中古価格がありえない値段にまで高騰っていうね、ことになっております。この最終型の NSR なんかはね、軽く程度のいいものなら130万、そして、RZV500、 この伝説の、V4500cc ですね、86年、230万。嘘です。まあね、当時の新車の価格がね、80万円ちょいちょいですからね、ざっと3倍になってますよ。すごいな。すごいことになってますよっていうことですね。これは人気を反映してのことですね。はい、なぜ今ツーストなのか、はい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 、ツーストの何が魅力なのか、うん、ね、そもそも今のホーストと何が違うのかということなんですけど、解説しましょう。大丈夫またこれ。まずはエンジンの仕組みから、はいはい、ここからね、はい、やっぱり入ってもらわないと、ね、ということでございます。はい、はい、こちら現在の基本形、おなじみの4サイクルエンジンからでございます。これね、排気パイプが 1,2,3,4 本だから4サイクル、うん、ではありませんね、はい、っていうことですね、はい、ちょっとね中を見てみましょうかっていうことです。タコ中を割ってみるとこんな感じです。こちらね、例えば4気筒エンジンならね、エンジンの中に穴っぽが4個開いてます、うん、これがね、シリンダーと言われる筒でございますね。はい、このシリンダーの、筒の中をこのピストンと呼ばれる部品が上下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 することで、動いておりますね。で、このピストンが上下上下することによってコンロットでつながれたこのクランクを、
上下回転させるわけです、うん、ピストンがクランクを回転させるわけですね、はい、これでバイクは前に進んでおりますよ、うん、ということです。それでね、結構このシリンダーとピストンというのはね、寸法的にビチビチの大きさでできてますよ。なので、中はね、このシリンダーの中っていうのは燃焼室なんて言われますけど、この燃焼室っていうのは、ね、基本的に密閉された空間です。ですからピストンが上にギューッと上がってくると、中の燃焼室の中の空気というのがギューッと圧縮されます。そして、今度はですね、ピストンが下がっていくと、燃焼室の中が真空状態になりますから、空気をキューッと吸い込んでいきます。まあ基本的にね、そういう動きをしてますよ、うん、はい、とりあえずね、この図で、その、イメージだけ掴んでおいてください、うん、はい、そして、フォーサイクルエンジンの仕組み、こんな感じ。おお、なんかテレビで見たことある、はい、こんなの。フォーサイクルエンジンはなぜフォーサイクルエンジンかというとね、うん、その動きがですね、吸気、圧縮、燃焼、排気のね、この、4つの工程で一工程っていうことになってるんで、うん、フォーサイクルエンジンっていうふうに言われるわけですね。で、基本的には、ガソリンを取り込んで燃やして吐き出すっていうことなんですけど、ガソリンはね、まずそのままだと、燃えません、はい、なので、ガソリンをね、一回霧吹き状にして、空気に混ぜます、うんうん、それをね、ガソリンに空気を、混ぜた、気体なんで混合気なんて言いますね、混合気をエンジンに吸い込む、まずはそれが大事です、うん、そしてギュッと圧縮してボカンと燃やす。そして今度は燃えかすになった排気ガスを、外にシュワッ、今追い出しますよ、シュワッ、追い出したってね、はい、そんなことをねやってるわけですね、燃焼させた、燃えかす排気ガスを、外に押し出しているということですね、うん、はい、はい、さらに詳しく、これね、一つずつその4工程をね、図にしてあります、はい、まずですね、これ一番最初にしなくちゃいけないことは吸気です、はいはい、吸気はね、混合気をエンジンの中に取り込みます、うん、その時にはこのカムシャフトが回転して、吸気バルブがパカッと開きます、はい、パカッと開きますよ。パカッと開きながらピストンがキューッと下がっていくのでキューッと吸気します。キューッと大事ね、キューッと吸気しますよ、うん、吸ってるね、うん、はい、キューッと吸気します。そして吸気が終わったら、はい、吸気おしまいっていうことで吸気バルブペコッとしまいます、うん、そうするとここがまあ密閉状態になります、うん、それから、ピストンが上に上がっていきます、下に下がってきたのが上に上がってきます、うん、っていうことですよね。そうするとどういうことが起きるかというとギューッと圧縮します。ギューッと圧縮しますよ。ギューね、今度ね。ギューッと吸気のギューッと圧縮です。ギューッでギューね。ギューッと。で、ギューッと圧縮です。ギューッと圧縮で、ギューッと圧縮して、もう圧縮できませんっていうところまで行ったら、皆さんおなじみのプラグ交換なんかで出てくるスパークプラグが、パチパチパチッ、火花飛ばします。これ静電気みたいなもんですけどね、パチッって火花飛ばしますよ。そうすると、ボカン燃焼です。燃焼です。はい、その、そのですね、気体が、燃焼して爆発するときに体積がものすごいスピードで、ね、膨張しますので、燃焼膨張なんていうことを言うんですけど、うん、その燃焼膨張によってピストンがまたブラーンと下に押し下げられますね、それが燃焼工程です。そしてその勢いでまたクランクがぐるんと回って上に帰ってきます、うんうん、帰ってきますよ。帰ってくるときにそのタイミングに合わせてまた排気バルブの方がパカッと開きます。パカッと開いてクワッと上がってきますんで、うんうん、スカッと追い出される、うん、これで排気ガスがマフラーの方から、エンジンの外に排出されるわけですね、あの排気の通路がマフラーにつながってるんですね。そうです、そういうことですね、これがフォーサイクルエンジンのざっくりな仕組みでございます。これね、タコメーター、皆さんのバイクにはついてますかね。これタコメーターにはね、RPM っていうね単位が振ってあると思うんですけど、うん、はい、これはね、1分間のエンジンの回転数、うん、つまりこのクランクの回転数を表してます、はいはい、これね、もしですよ、これが5000回転、今画像はね7000回転ぐらい示してますけど5000回転だとしたらですよ、それ、60秒で5000回転ですから1秒間で83回転です。できない、なんでしょ、できない、できない、そんなのすごいでしょそんなことできるわけないじゃん。カチャカチャカチャこう排気、吸気、なんちゃ間違えちゃったみたいなことが起こらないんですよ、フォーサイクルバイク。すげえ、すごいでしょこれね、僕ね中学2年生ぐらいの時に気がついて、
3日間で込みました、ね、これ熱出ちゃうっつってまあね、これ、まあ、昔はね、2万回転もあるなんていう驚異な演出もありましたからありましたね。2万回転っていうことは、この4倍で、ピストンが4個、何回みたいな、もうめちゃくちゃですよね。僕はね、エンジンっていうのは、その中学生ぐらいまではチャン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 、これぐらいの勢いで動いてると思うんですよ。もうね、プルーって、そんな勢いじゃないですよ。1秒間に今のでも無理1秒間に160回とか、そんなレベルですから。もうめちゃくちゃ機械はね、それでも狂わないんです。すごいね。それが全て歯車でリンクしているからなんですけどね。あ、これがね、フォーサイクルエンジンの驚異のメカニズムですね、はい、やっぱり技術的にもなかなか作るのが難しかったんで、ちょっとツーサイクルエンジンに比べると普及するのが遅かったっていうことはありますよね。はい、次にツーサイクルエンジンです。はい、いよいよ。これね、はい、まずね、パッと見、ホーストの、フォーサイクルエンジンに比べて、ね、これとっても小さいなっていうことがね、言えると思うんですよね、非常に小さい。なぜに小さいのか、ちょっとね、中を見てみますと、これ絵で見るとこんな感じになってますね。フォーサイクルエンジン、やっぱり先ほど言ってたような、バルブが開いたり閉まったりっていうことがあるもんで、バルブがついてますね。それゆえちょっと大きくなってる。そのバルブを制御するための歯車なんかもたくさんついてるんで、まあ大きくなってる。ツーサイクルエンジンね、何もついてないですねみたいな感じですね。まあ、だから非常に小さくて、軽い、コンパクトっていうことが言えるわけでございます。なんで2サイクルエンジンに、がそんなにコンパクトなのかっていうことは、バルブがねえからですっていうことですよね、それはね、やっぱりですね、そのピストンが上下して、圧縮して燃焼するっていうのはそれは同じですよっていうことなんです。ただ、これがね、バルブがね、ついてません。なので出し入れはね、もう52どうぞみたいな世界になってますからね、バルブらしきものはついてます。ついてるにはついてますよ。ここに、リードバルブって言われるようなバルブがついてますけど、これはね、もうあくまで逆紙面ぐらいの役割しかしてませんから。でね、一回その混合器は、このピストンの下にあるクランク室に取り込まれることになります。そして、ピストンが下がってくるとクランク室の面積は小さくなっていくんで、体積が小さくなっていくんで、これ混合器がね、上に今この矢印のように追い出されていきますっていうことですね。そのことで燃焼室に混合器が入ってくるわけです、はい、そして、混合器が入ってくる勢いで、そこに残っていた燃えかすを押し出す、押し出す、押し出すってね、結構ねざっくりな動きなんですざっくりだ、ね、もうざっくりなんですよ。ですからね、吸気しながら、なんとなく排気するっていうかね、ざっくりしてるなー、それが2サイクルですよっていうことですね。アバウトだね、随分。アバウトです、アバウトです。全然アバウトですよっていうことです。はい、これもね、円にするとね、まあ2枚になっちゃうんですけどこれね、圧縮するところはね、同じです。ギューッと圧縮していきますね。で、パチパチ、ボカーン、燃焼する。で、ピストンが下に下がる。吸気しながら排気なんとなく吸気しながら排気ということですよね。それやりたいだけじゃないそういうことですよね。あ、これがね、ツーサイクルエンジンの非常にシンプルでざっくりな構造っていうことです。はい、ここで、ね、もう一つ、違いと特徴を、挙げておきたいと思います。ツーサイクルエンジンっていうのはね、ガソリンに、オイルを混ぜてエンジンを守っているっていうことですよね。これなぜか、まずね、フォーサイクルエンジンはエンジンの下の方にね、オイルを溜めてます、はい、このオイルによって、エンジンを守っているわけなんですけども、うん、まあ、エンジンオイルにはね、いくつか役割があるんですけども、潤滑、滑りを良くするんですよね、はい、で、洗浄作用、うん、まあ、エンジンの汚れを落とす、はい、そして冷却作用、はい、エンジンを冷やす、うん、で、密封作用、これがちょっと難しいところなんですけど、うん、まあ、ピストンとシリンダーは密閉されていなくちゃいけないんで、そこに、隙間があっちゃいけない、それをね、オイルの粒子が埋めてくれてるんです、うん、そんな役割もしてます。で、防水作用、これ、錆びないようにしてますね、長年放置しても大丈夫みたいな話ですけど、あんまり放置させない方がいいですよ。そうですね。で、じゃあね、フォーサイクル、ツーサイクルエンジンもね、下にね、オイル溜めときてえなっていうところなんですけど、ここにオイル溜められちゃうと、混合機が通るところがなくなっちゃいますね、みたいなことなんで、それはできない。じゃあどうしましょうか。ガソリンに混ぜて吹きつけちゃおうということですよね。それで、エンジンを守ってますということなんで、2サイクルエンジンは、まあね、混合器を通過させるためね、オイルを溜める場所がないんで、ガソリンにオイルを混ぜてます、うん、で、その、
それゆえね、オイルを入れ、2サイクルオイルを入れてあげる必要があるわけなんですけども、その入れたオイル、どこ行っちゃうのって言ったらね、ガソリンと一緒に燃やしちゃいます。雑だね。で、ポイってね、どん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 捨てちゃいますから。使い捨て。ですからね、へったら足してくださいねっていう話はそういうところで。なるほど、そうですよね。はい、これね、それ特徴をまとめますと、2サイクルエンジンはオイルを入れ忘れると焼きつく。これシンプルですよね。そしてね、オイルをガソリンと一緒に燃やしているので、これ白い煙出ますね、モクモクモクっていうこと。そしてね、それゆえね、ちょっとね、排気ガスが臭いっす。そういうこともありますね。だって、何しろ環境によろしくない。これが、まあ、2サイクルエンジンが滅んだ理由なんですけど。滅んで、まだ滅んではないけど。まあ、実質ね、新車はもう売られてませんからね。あとは現存しているものをいかに生き延びさせることができるかっていうような話にはなってくると思いますね。はい、違いと特徴その2、ですね、これは、4サイクルの爆発っていうのはですね、これを見てもらっても分かるように1回爆発したらですね、次は、次ピストンが上がってくるときには爆発してません。その時は、排気ガスを外に押し出して、お仕事おしまいですから。つまりクランクが2回転に1回しかエンジンを、ガソリンを爆発させてないんです、っていうことですよね。はい。ところがね、2サイクルエンジンっていうのはね、ピストンが上に来るたびに必ず爆発します、ということはですよ、4サイクルエンジンはドンスカドンスカってね、まあまあそんな感じですよ。ところが2サイクルエンジンときたらどういうことかって言ったら、ドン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 、そういうことですよね。はいはい、そうですね、そういうことですよね。ちょいちょい踊れないそれ、それやりたかっただけで作ってないこれ大丈夫っていうことなんですよね。あと、あ、ごめんなさいね、これあと整備用語では爆発じゃなくて燃焼なので、ね、お気をつけくださいね。はい、はい、爆発ですよ。ドンドンドン。はい、ということでね、同じ距離を走っても4サイクルエンジンに比べて2サイクルエンジンっていうのは2倍の回数爆発してますよ。そうなんだよ ね、だそうなんだよ、そりゃどんどん鋭く加速しますよっていうことですよ。そして高出力であるっていうこと、そして、それゆえね、爆発の回数多いですから、当然のことながらピストンやクランクの負担は大きいです。よって寿命が短いっていうところはありますね。あ、そうだよね。そしてね、燃焼効率も悪くて燃費が悪いっていうことですね。まあそれ、同じ距離走ってても、爆発2回してるわけですから、それは燃費が悪いわけだ。まあ、気候的にも結構雑だったもんね、さっきのね。その燃焼効率っていうのは燃費っていう話とはちょっと違うんですよね。燃費には、まあ、車両の重量そのものみたいなものも結構影響してくるんですけど、燃焼効率を語るためにはやっぱりエンジン単体の、ガソリンをどれだけ有効に活用しているかっていうことが問題になってくるんで、燃焼効率っていうのは限られたガソリンでいかに力を出すかということなんですけど、まあ2サイクルは燃焼効率が悪い、なぜかって言ったらもう燃えかすでも何でももうぐっちゃぐちゃの混ぜこぜで燃やしながら、もう何だったら まだ燃やしてない混合機ももう外に出したみたいな、ね、そうなんね、もうざっくりですから、これはね燃焼効率はよくないわけです、それは。はい、あまり良いところが見当たらないツーストですが、なこと言うなよ。はい、エンジンの部品点数が少なくてですね、これね修理費用はね、まあ寿命は短いんですけど修理費用がね割と安く上がるっていうことですよね。はい、それと、爆発的な加速力と軽さ、それがねもうこれはね魅力ではありますねっていうところなんですけど、はい、そんな2サイクルエンジンについてですね、この、バイク界の2大カリスマ、はい、ツーストエンジンについてどういうふうに語っているか、はい、ということなんですけど、まずね本田宗一郎さんについてはね、もうとにかくツースト嫌い。まあこれはね頑固一徹、ね、もううちはホースト屋だっつってね、なかなかツースト作らなかった。そんな言うなよ。ですけどまあもうねレースに勝てなくなったんで背に腹は変えられねえっつってツーストエンジン作ったら、ね、すげえことになったっていうことですね。でポップ吉村さん、はい、これはね4サイクルの名チューナー、カリスマチューナーですね、神様ですね。で神様はねどうだったのか、4サイクルエンジンが好きだったのか嫌いなのかなんですけども、ね、ポップ吉村さんねこんなこと言ってますね。2サイクル、あんなもんはね動物で言えば機能をたくさん持たない、いわば
ミミズみたいな下等動物と同じだよ。めちゃくちゃだよ。肺と腸が一緒になったような機械に未来はありゃせんよ。ね、こんな風に言ってましたね。むちゃくちゃ言ってるじゃん。嫌いですね。どう考えても嫌いですね。これで、むちゃくちゃ言ってるじゃん。まあ、言ってることは合ってるような気もするんですけど、ミミズはねえよな、みたいな感じですかね。まあ、肺と腸が一緒になったようなっていうのは合ってるような気がする。なんとなく言えてみようだなっていうところではあるんですけど。ただ、そうですね。この人たちは、本当にエンジン大好きの職人さんですから、まあ、やっぱり複雑な構造のフォーサイクルエンジンの方が自分たちの活躍の出番があるっていう、なんかそんなね、好き好きもあったんじゃないのかなっていう気はいたしますね。はい、はい、そのようにですね、原付を除く2サイクルバイクの販売が終了してから20年の年月が経過しました。まだまだツーストに乗るぞっていう方、やっぱりこれからはホーストの時代だっていう方、これからツーストに乗ってみたいななんていう方、どなた様も悔いのないバイクライフをお過ごしくださいませ。ということで、本日の話はここまでで、そして続編ツーサイクルの名車たちに続きますということで、ご視聴ありがとうございました。ありがとう。